俺たちのジャパンへようこそ。皆さんは普段どれくらいの頻度で新幹線を利用しますか？新幹線といえば、ちょっとした遠出の時に大変便利な乗り物ですが、この物語はそんな新幹線についての話題です。この話に登場するポーランド人の青年は友人と一緒にアジア旅行を決行。思い切り楽しむつもりだったのに、先に行った中国で残念な体験をしてしまいます。それ以降、アジアの新幹線はどこも一緒と印象がダダ落ちになってしまい、日本では絶対に新幹線に乗るものかとまで思っていた彼が新幹線に乗ってみて驚愕。さらになかなか発車しないことにイラついた青年は駅員にクレームを出そうとしますが、彼の目に飛び込んできたものでさらにびっくり。一体彼は何を見たのか。そして日本の新幹線は中国のものと比べてどうだったのか。それでは最後まで見て確認してみてくださいね。僕の名前はアントニー。ポーランド出身で今は大学生だよ。ところで君はこれまでに自分が思っていることよりもいい意味で裏切られたって経験ある？僕は実を言うとあるんだよね。ちなみに僕の趣味は旅行で、数年前に遠く離れたアジアの国を訪れたこともあったんだけど、そこでいい意味で期待を裏切られることが起きた。だけどそれがあったから今では実際に自分が体験したことじゃないと憶測で物を言うことだけはやめるようになったんだけどね。実はその旅行で僕と友人とで中国と日本に行ったんだけど、正直それまでほとんど知識がない上に、同じアジアだしきっと文化や食事も似ているだろうぐらいに思っていたんだ。だけどこの2つの国を訪れて、同じアジアなのにこんなにも違うのかととても驚いたことがいくつもあった。その中でも僕はある乗り物でその違いについてかなり印象的な思い出があるんだ。ある意味赤っ端体験というやつだけど、この両国間でどんなことに驚いたのか、どんな風に違ったのかなど、僕に起こった出来事を通して話せたらと思う。大学の試験シーズンが終わり、長期休暇に入る前に友人とどこか変わった国に行きたいと話していた僕たち。普段行ったことがないところといえば、やっぱりアジア方面はどうってことで、僕たちの初めての中国、そして日本への旅行が決まったんだよね。それで僕と友人がまず中国を訪れた時のことだ。その日は中国上海から高速鉄道で移動する予定だったんだけど、とても快適な旅とは言い難いものだった。まず僕たちが向かったのは高速鉄道に乗るためのチケット売り場だ。ずらっと人が並ぶ先には確かにチケット販売機があるのは確認できた。だけどなかなか僕たちの順番が回ってこないんだ。前で何してるんだよ。そんな風にイライラしていた僕たちだけど、僕たちの順番が来てその原因が分かったんだ。チケット販売機はなんともうすでにサポートが終了している Windows エクスプローラーが使われており、案の定時折画面上でフリーズが起き、次の画面に行かなくて待たされるという具合だ。なるほど、渋滞の原因はこれか。本当に大丈夫かな。そんな気持ちはこの後もっと大きな不安へと変わっていった。ようやくチケットを購入することができ、僕たちはその後高速新幹線に乗るんだけど、もう悪いことが起きませんようにと心の中で祈っていたのも虚しく、驚きの乗り心地だったんだ。車内に入るととても狭くて、とても快適とは言い難いものだった。
そして入った瞬間気になった匂い。まるで雑巾のような匂いが車内に立ち込めていて、慣れるまでに時間がかかったよ。そして僕らが少々大きな声で話しても気にならないぐらい、みんながみんな大きな声で話していたし、とにかくこの日は利用者が多く、かなり混雑していたんだ。そして前の座席の人が目いっぱいリクライニングするもんだから、僕の座るスペースはかなり狭くて、このまま数時間耐えられるかななんて本気でブルーになっている僕に反して、そんな不快な状況も友人は珍しい文化体験ということで楽しんでいるようだった。ああ、能天気さんは楽そうでいいね、なんて言いながら、高速鉄道が早々に発車し始めたものの、その乗り心地は最悪だった。まず発車したかと思ったら、その揺れとモーターの音なのか、すごい騒音が気になった。走っている途中、この列車大丈夫かと思ってしまうほどの騒音と揺れだったもんだから、いろいろと中国の高速鉄道について調べていた時のことだ。僕は中国が過去に起こした高速鉄道の事故について見つけてしまい、かなり不安になった。それは2011年に起きた中国の高速鉄道の大事故。列車同士が追突し、車両が橋から落ちてしまい、結果死者や負傷者を多く出したというものだ。しかもあろうことか、事故直後に証拠隠滅のために落ちた車両を急いで大穴掘って埋めたんだけど、まだ生存者が見つかったからもう一度掘り返したなんて話で有名なんだそうだ。中国の鉄道会社って怖いな。このニュースを知って余計に不安に駆られた僕。僕たちも生き埋めになんてならないだろうか。そんな風に思っていた。なんとか目的地までは無事着いたものの、もう高速鉄道を利用するべきではないな。特に心配性の僕は、これを機に完全にアジアの高速鉄道に対するイメージが悪くなり、絶対にもう乗らない、そう決めていたんだよね。そして次に僕たちが日本を訪れた時、僕たちは日本の東京や京都を訪れる予定だったんだけど、その移動手段のことで軽く友人と揉めたんだよ。もう二度と高速鉄道に乗りたくないと思っている僕と、日本の新幹線は素晴らしいと有名だから、日本に来たからには一度は体験したい、という友人の意見で分かれてしまったんだ。僕は中国での高速鉄道の話を友人に改めてして、どうせ中国と同じ日本もアジアなんだ、そんなに乗り心地が良くない上にまたイライラするに決まっているよ、だから新幹線じゃなく今回は飛行機にするべきだと思う、そういう僕に真っ向から友人は頑として譲ろうとはしなかった。普段から頑固な友人だけど、この時もまた譲ろうという感じがしなかったので、僕はいつものごとく、やれやれこれは貸しだからなと言って、今回もまた日本の高速鉄道新幹線に乗ることに。だから正直僕の中で、日本の旅行は終わったな、そんな風に思っていたんだ。僕と友人の間の雰囲気は最悪だけど、新幹線のチケット売り場に行ってチケットを購入するときに、あのイライラしたことは特に起こらなかった。よしよし、今のところ何も起きていないと、まるで安全確認をするかのような僕。どれだけ中国のことを引きずってるんだよと笑う友人をよそに、僕は何が起きてもショックを受けないようにかなり緊張していたと思う。でも新幹線に乗ってみて驚いた。
同じアジア人で体も大きくないはずなのに外国人仕様なんだろうかと思うほど座席はとってもゆったりとしていて、前の座席には膝は当たらないし、しっかり足も伸ばせるようになっていた。しかも座席はふわふわ。こりゃいいわ。安心した雰囲気を横目にニヤッとする友人。それに気づいた僕は、いや、これからだから覚悟しとかないとね。そういう僕をお構いなしに、友人はあまりの寝心地の良さにうとうと仕掛けていたんだよね。そういう僕も連日の無理のあるスケジュールで疲れていたのか、心地よい室内の温度感とふわふわの座席に癒されてしまい、いい気分になっていたんだ。そしてほどなくして、まだ出発していないのかと思った僕は、いい加減出発しないのかな。中国の高速鉄道でも発車時間は早すぎるくらいだったぞ、なんて具合にイライラし始めていた。そこへちょうど通路を通る乗務員がいたもんだから、僕は思わずその人を呼び止めてこう言ったんだ。すみません、この新幹線は何時に出発するんですか？とちょっとイラついた感じで聞いてみた。英語で言ったからか、一瞬僕が何を言っているのかわからないと言った表情の駅員。ったく、これだから日本人は英語が通じないのは本当に困る。だから、いつ出発するんですか？と、もう一度同じ質問をしようと思ったその瞬間、僕の目に信じられないものが飛び込んできたんだ。それは通路を挟んだ逆側の窓に映る景色。え、動いてる？もうすでに発車してたのか？その瞬間、とっさに状況を理解した僕は駅員に、すみません、ちょっと勘違いして、と気まずい感じはしたものの、なんとかごまかそうとしたんだ。駅員は丁寧にお辞儀だけするとその場を去っていったが、僕はまだ頭がぼやっとしているのか、どういうことなんだと少々パニック状態。でも時計を見てみると呆然。なんと自分が思っていた時間よりもうすでに1時間も経過していたんだよ。なんてこった、あれからもう1時間も過ぎていたなんて信じられない。新幹線があまりにも静かに走るもんだから、発車したことすら気づかなかった。そう言うと隣で友人が、珍しく気持ちよさそうに寝てたね、相当疲れてたんだな。それにしても本当に日本の新幹線は噂通りかなり快適じゃないか。中国の時みたいにうるさくないし臭くない。やっぱり新幹線にしといて正解だっただろう。そう言い僕にアイスを渡してきた。さっきアイスを売りに来てたんだよ、すんごく美味しそうだったから二人分買っといた。ありがとう。そう言って僕たちはアイスを食べ始めたんだけど、一口食べてみてびっくりした。なんだこれ、めちゃくちゃ美味しいじゃないか。僕はその予想以上のアイスの美味しさに感激。そしてまた友人は、これもと言って今度は駅弁なるものを出してきた。これもさっき買ってみた、初めてだよな日本の駅弁。これも口コミとかでよく載ってるんだよな、駅弁は買って食べた方がいいってね。え、駅弁も買ってくれたのか。ありがとう。だけど中国の駅弁最悪だったよな。文句を言いつつも僕が友人にお礼を言うと、これで貸し借りはなしってことで、と友人。まったくちゃっかりしてるよ、なんて思いながら、ちょうどお腹も空いていたし、
アイスは美味しいし、こういった心遣いのあるところが僕の友人の好きなところでもある。それにしても駅弁の口コミが良かったって本当にうまいのか。しかし予想と反してその駅弁は忖度なくかなり美味しくて、これまでの悪い高速鉄道のイメージが一気に吹き飛んだ。ご飯やおかずが冷めてるのにこんなに美味しく食べられるなんて、なんか初めての経験かも、なんて感心しながら、僕らは残りの1時間を新幹線の中で快適に楽しく過ごしたわけさ。それにしても最初の高速鉄道のイメージが悪すぎたおかげで、今は180度その考えが覆されたこのギャップがすごい。ある意味どん底まで落としてくれた中国の高速鉄道に感謝したいぐらいだよ。そんな日本の新幹線について後で改めて調べると、誰も悪いことを言っている人はいなかった。悪いことを言う人がいるどころか、新幹線は最高、新幹線はまるで空気の上を走っているかのようだ、もう新幹線しか乗れないなんて大絶賛されているぐらいだった。それから後で調べて知ったんだけど、新幹線があんなにも静かなのにはいくつか訳があった。まず新幹線は新幹線専用の線路の上を走っているということだ。しかもそのレールはカーブが少なく、一つのレールの長さもロングレールと呼ばれる200メートルととても長いものになっているそうだ。なぜ長いレールになっているのかというと、電車特有の音ガタンゴトンをなくすためさ。あの音ってレールとレールのつなぎ目で起きているんだけど、つなぎ目がなければ当然その音がなくなるというわけさ。確かにヨーロッパの高速鉄道は在来線と共有して高速鉄道が走っているためか、普通に揺れるし、ガタンゴトンってうるさいもんな。中国もそうだったのかな。さらに車体自体にも揺れを少なくするための装置が備わっているんだ。 ATC 自動列車制御装置と呼ばれるもので、新幹線の運転席に備え付けられている。これは制限速度を自動的に守る仕組みになっていて、緩やかな走り出しや緩やかな停止を可能にしているんだそうだ。そして振動を抑える台車にも秘密がある。列車が速度を上げると車輪が走行中にレールの上で揺れ始めるんだけど、この揺れを車体に伝わらないように本体を乗せる台車に空気を圧縮して入れた空気バネを使い、本体に揺れが伝わらないようにしているらしい。だからあんなにもスムーズな走行が可能なんだなと納得したよ。そして最後に新幹線特有の顔、そう、流線形のボディだ。前から来る空気の抵抗を限りなく減らすために実験を繰り返し行われ、最終的にあの形になっているらしい。中国やヨーロッパで見る形よりもかなり鼻の部分が長いなって印象だったけど、そのためなんだなと思った。しかも2020年にはまたその形やシステムも改良され、さらに揺れがもっと少なくなっているって話だ。その新型新幹線の名前は N700S。 S はスプリーム、最高という意味だそうで、13年ぶりにフルモデルチェンジされたというんだから、かなり気になるよね。僕らが乗った新幹線は残念ながら N700S ではなかったけど、今度日本に行ったら絶対に乗りたいと思っているんだ。それにしてもアジアだからといって同じでは全くなかったし、日本と中国はだいたい一緒なんだろうなんて思っていた自分が浅はかで恥ずかしいよ。これをきっかけに実際に行って自分で体験してみることの大切さも学んだ、そんな旅行だったんだよね。
日本の新幹線は本当にみんな乗り心地がいいとびっくりするよね。もう少し運賃が安くなったらいいのになとは思うけど、あの乗り心地にサービスだから高いのかな。中国の高速鉄道は利用したことがないけど、多分想像するに新幹線と同じ質を求めると逆にショックを受けそうだな。中国の高速鉄道の事故って2011年のやつだよね。証拠を隠蔽しようとして鉄道会社が埋め立てるとかマジかって思ったよ。捜査部隊の一人は生存者捜査打ち切り反対したらしいけど、これ以外の人でまともで誠実な判断のできる人が中国にはいなかったのかな。ちなみに中国の新幹線は日本の E2 系を元に作られているそうだけど、中国独自の技術と言われているところがなんだか中国っぽいなと感じる。日本の新幹線は外国人からとても乗り心地が最高だと高評価ですが、一方で新幹線の乗車賃が高いと思っている人も少なからずいるのではないでしょうか。そんな新幹線の料金が高い理由について簡単にご説明します。まず一つ目は、高くても利用者が多いから高い料金を求めるということです。どういうことかというと、高い高いと言われながらもその売り上げはそれなりにあり、需要があれば料金が高くなるというのは経済学の基本ということだそうです。そして二つ目は、複数の鉄道運行会社が競争するという形。上下分離になっていないため価格が下がらない。正確に言うと、地方に行けば上下分離になっているところもある。三つ目は、JR には赤字路線も維持する使命があるということです。地方に行くと利用者が少なく、当然ながら赤字路線も存在しますが、 JR は公共性も帯びているため、それなりに運行しなければなりません。こういった赤字路線を支えていくために、料金を別の黒字のところで補う必要があるということです。4つ目に、JR には実際安いプランもあるが、利用するには条件が細かいため利用者が少なく、安いと感じる人が少ないということだそうです。5つ目は、日本の自然条件は料金が高くなる要素が揃っているということ。新幹線の運行はトンネルや勾配が少なく直線が多いのが望ましいとされているのですが、実際日本にはカーブや勾配が多いため、それを避けるレールなどの建設費や保守費用は地上の路線よりも高くつきます。さらに日本は狭い上に平野部では人口密度が高く、住宅やオフィスビルがあるのは珍しくない上に、夏になれば40度近く湿気が多い。そして冬は0度前後、さらに地震が多いなど、そういった環境の中、新幹線は高い安全性と運行頻度、正確性、騒音対策を実現させるためにお金をかけて実現可能としています。最後に、高速鉄道の開発には終わりがなく、日々研究開発されより良いものを作るといった日本の仕組みにも原因があるということです。以上が新幹線の料金が高い理由ですが、知るとなるほどなと納得してしまうものばかりでした。また同時に、新幹線を安全に走らせている関係者の皆さんの努力があってこその乗り心地なんだなと改めて知ることができましたね。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんのご意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタン、シェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。